皆さんこんにちは、Bレジェンドのダンです。今回は足が疲れないハンギングレッグレイズについて紹介していきたいと思います。Bレジェンドの公式 LINE ではお得な情報なども掲載しておりますので、気になる方は概要欄よりチェックして友達登録お願いいたします。ハンギングレッグレイズといえばですね、すごい腹直筋に効くおすすめ種目として紹介されることが多いです。僕も一押しの種目はハンギングレッグレイズです。しかしですね、ハンギングレッグレイズをするとどうしても足が疲れて腹筋にあんまり感覚を感じないっていう方がですね、結構いらっしゃるんですよね。なので今回はですね、腹直筋にしっかりと入って足が疲れない、そういったハンギングレッグレイズっていうのを紹介していきたいと思います。でですね、このハンギングレッグレイズなんですけど、骨盤の動きかなり重要になります。骨盤の後傾という動きをかなり重要視している種目になるので、グッと入ったこの骨盤を後傾した状態、この状態を作れない人はですね、かなり難しくなってくるんじゃないかなと思います。腹筋を鍛える上でこの骨盤の後傾は絶対に重要になってくるので、できるようになっていただきたいなと思うので、意識をするっていうのが一つのポイントにもなるので、この種目やってみるのはめちゃくちゃおすすめです。では早速種目の紹介に入っていきましょう。ハンギングレッグレイズをしていくんですけども、だいたいまあね、ぶら下がってこういう形で上げると思います。足をまっすぐ上げる、この状態でもすごい効きます。特にやっぱり足が遠くなればなるだけ腹直筋にかかってくる負荷っていうのは強くなるので、負荷を上げたいのであれば足を伸ばす必要があります。ただですね、腸腰筋、この筋肉がですね、疲れてきてしまって腹直筋に感覚がなくなってしまうっていうことはすごく多いので、今回はですね、腸腰筋をほとんど使わないハンギングレッグレイズをやっていきます。ぶら下がります。この時にグッと入れる、これだけです。ぶら下がったまま腹筋に骨盤を後傾する。すっごい地味なんですよ。ただですね、これをしっかりと骨盤後傾できるとめっちゃ腹直筋がね、疲れるんですよね。プラス腹式呼吸、はっはっていう息を吐く声の出し方があると思うんですけど、グッと骨盤を後傾した時に一回一回息を吐き切る、この意識がかなり重要になります。なのでぶら下がって止める、下ろす時にダラーンってならないように、下ろす時もずっと骨盤の動きをコントロールするように腹直筋には意識をした状態で落としてあげて、落としきらないポイントで止めてから、止める、止める、グッと上げた時におへそを見てあげるとさらに収縮を感じられると思うので、首もこのような形でやってあげてください。すごい地味な種目ですし、ジムでやるってなるときに周りから見たら、あの人何やってんねんって見られるかもしれないんで、ちょっとそれを気にしてね、できない人もいるかもしれないんですけど、うわそのやり方あんねやって感じてくれると思います。僕もジムでやってたりすると、大会とか出てはる方とかに、いいなその腹直筋の鍛え方って言っていただくことが多いんですよね。なのでぜひ皆さんも参考にしてやっていただけたらなと思います。シックスパックを目指して一緒に頑張りましょう。またよかったらいいね、チャンネル登録、そしてコメントもどしどしお待ちしております。Bレジェンドの公式 LINE でもお得な情報を配信しておりますし、概要欄にもお得な情報を掲載しますので、ぜひ気になる方はチェックお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。